ビーママです。今日はこちらのダイエットサプリをご紹介したいと思います。よかったら最後までご覧ください。それではスタート。はい、ということで紹介していきます。今ジムが流行ってるじゃないですか。だからほんまはジムに行きたいんですけど、やっぱり小さい子供が2人いてるとなかなかジムって行けなくて、私お酒を飲んだりもするので出産後全然ダイエットできてないんですけど、今日はそんな忙しいママさんとかジムに行けない方、あんまり運動したくないけど痩せたいという方におすすめのサプリメントがあるので、それを紹介したいと思います。それがこちらのウェルッチャっていうサプリなんですけど、吸収率を抑えてくれる白インゲン豆のエキスが入ってます。中を開けるとこんな感じでね、一つの袋に入ってます。なのですごいコンパクトで持ち運んだりもできるんですけど、粉末タイプなので飲み物に入れたりとかヨーグルトとか、私が実際に飲んでる時に作った動画をアップしとくんですけど、料理にね混ぜることもできるので、自分が食べたり飲んだりするものに混ぜてあげたらいいだけなので、すっごいね楽です。私は結構食前に飲んだりすることが多いです。でも飲み始めて私1ヶ月経つんですけど、体重の動画は恥ずかしいのでちょっと載せれないんですけど、リアルに私2キロ痩せました。そうなんですよ。だからすっごいびっくりしてて、何にも運動もしてないし、毎晩飲んでるし食べてるしなんで、それをねいつもその飲み物とか食べ物に混ぜてるだけで2キロ減ったので、ちょっとほんまに驚いてます。でこちらの食べれっちゃは食物繊維もかなり豊富に入ってるので、お腹がね減らなくなってくるんですよ。だからね、あの感触がなくなりましたね。でも体重が減るだけじゃ、このね周りのお肉っていうんですか、まあ、こうねボヨンボヨンになっていくので、そういうのを考えたらジムもいいんかなと思うんですけど、でもやっぱりね忙しいママさんとかはジムに行かれへんし、しかもねお金もかかっちゃうのでなかなか難しいと思うんですよね。だからそういう方に一回ね試してほしいなっていう商品でした。でこちら3袋セット購入で 17,940 円なんですけど、ちょっと高いかなって思われるかもしれないんですけど、でもジムに行ったりとかを考えると安いのかなと思います。あの3袋なので大体3ヶ月持つので、2万円以内っていうのはすっごい安いと思います。この3袋セットを購入したらトレーニング動画とヨガエクササイズ動画が特典でついてきます。なのでジムに通わなくてもこれを飲みながら、その特典でついてくる動画を参考に家でもね簡単にできる動画なので、すっごいねお得だと思います。はい、ということでこちらのダイエットサプリ食べれっちゃのご紹介でした。ほんまにね実際私が1ヶ月使って2キロ減ったので、今回動画で紹介させてもらったんですけど、概要欄の方に詳細貼っておくのでよかったらチェックしてみてください。それでは本日も最後までご視聴ありがとうございました。バイバーイ。